瞄准了打，快抓！给我瞄准了打，瞄准了打。嚣张的小日本一言不合就开始搞事情，看来还是打得太轻了。本来一个好好的新闻发布会被小日本这么一闹，瞬间变成了大型群殴现场。这一切的始作俑者就是日本狂人渡部泰基，他是日本踢拳界的佼佼者，又是连续蝉联5年空手道冠军的顶尖高手，怎么会被客场作战的铁英华打成了这个熊样？在自己家门口脑袋被打烂，也算是丢尽了脸面。日本武冠王渡部泰基奉命与客场作战的铁英华展开对抗。在此之前，铁英华刚刚在国内取得了8战8胜8次 KO 的战绩。由于好朋友受伤，铁英华作为临时替补登上了日本擂台。本以为铁英华是一个好捏的软柿子，结果渡部泰基却反被打烂脑袋。话就不多说了，来让我们欣赏一下铁英华的精彩表现。红色拳套是中国勇士铁英华，蓝色拳套是日本踢拳高手渡部泰基。虽然铁英华在国内的战绩很是豪华，表现也很优秀，但并得不到大众的认可。碍于渡部泰基在日本擂台的影响力，于是日本官方和各国的拳迷粉丝做出了一个大胆预测。结果显示，只有极少数人支持铁英华，大部分拳迷粉丝都特别看好日本武冠王渡部泰基，毕竟这家伙的资历在这摆着呢。注意しなきゃいけないところなんですけど、ある意味ちょっとこの選手もこういう受けがちなところがあるので、そこは渡部選手としてはうまくつきたいところでしょうね。うわでも右は怖い。これ入幕さん、これパンチ相当力ありそうですね。パワーありますね。ハイキックまでつなげる。打ち合いちょっと前のめり。渡部右ハイ食らった。渡部の左ハイを得意としています。すごいフィジカルでバンバンきますね。もうそれに任せてというティエインフォは、うわスーパーマンパンチまで。やっぱこの選手も前に出てくると強い。铁英华在各个方面都不是很占优势。表面上来看，铁英华年龄小资历浅，再加上涉世未深，没有太过丰富的比赛经验，这些劣势足以让铁英华丧失大部分的比赛优势。奈何铁英华表现得非常优异，并成功压制住了眼前这位鼎鼎大名的日本武冠王。既然渡部泰基想和铁英华拼拳，那铁英华就奉陪到底，与渡部泰基展开激烈的火力对拼。主场作战的渡部泰基打得很是激进，时时刻刻都在逼近铁英華内围，实施主动进攻。選手ね、パンチでこう殴り勝ったりするイメージもそうですけど、やっぱああいうね、いいタイミングで受けるハイキックとかと味方きてるとかもね、うまいんで、あの辺をうまく織り交ぜて攻略したいですね。もう塚越仁志戦なども本当に記憶に新しいですよね。渡部大輝、ネット派、激闘派、前蹴りから右を振るって、さらに左ストレートを追いかけていきます。いや、こういう展開はいい展開です。左ミドルも当たる。ローキック、バランスを崩しましたが、これはダウンではありません。さあ、あと1分です。右から入るティエインフォは左。渡部泰基就是经典的雷声大雨点小，进攻幅度一次比一次大，但这些进攻给铁英华制造不了任何威胁。慢慢熟悉比赛节奏的铁英华很快就从劣势转向了优势，多次的精准击打也是让渡部泰基意识到了危险。不过此时已经为时已晚，低谷铁英华就是渡部泰基最大的败笔。反被压制的渡部泰基很是生气，却又无可奈何。在绝对的实力面前，渡部泰基很难再从铁英華手中将優勢奪走。左の攻撃が当たりそうな気がするんですけどね、渡部選手の。右は打ち合い。右ストレート怖い。パンチ合い気をつけた方がいいですよ。そうですね。ティエインフォは左は外から。なんかティエインフォは左の切れに右の左フックス、これですね。これを合わせてきましたね。だいぶアジャストしてきましたが、もう左、さらにコーナーに追い込んで、それでも渡部、この打ち合いの中、自分が輝くのはこういう戦いというのが渡部です。第一回合结束了，渡部泰基明显打出了火气，还对着铁英華指手画脚。然而一旁的铁英華根本就不搭理他。经过60秒的休息之后，比赛继续。进入状态的铁英華丝毫不怂渡部泰基，尽管渡部泰基的进攻欲望很强烈，无时无刻都在对铁英華发起一波接一波的猛攻。铁英華的反击动作也很有效果，虽然实施的次数不是很多，但每一次都很精准，专打渡部泰基的狗脑袋。うまくプレッシャーかけてますよね。またこれ、さらに左の蹴りからスーパーマンパンチ返しましたね、渡部。こういう戦いの中で、自分を取り戻したいというのが渡部大輝のイズムそのものです。渡部のクラッシュの右には右で前に出てくるティエインフォア、左ミドル相手でこれ一瞬回避しようとしましたが、左を放ってきます。ティエインフォアです。ティエ選手は右の迂回拉扯的战术让铁英華运用到了极致，看似是渡部泰基处于作战优势，时时刻刻都在猛压铁英華内围做动作，
其实铁英华的精准反击已经把杜布泰基打怒了，不惜脑袋撞脑袋也要打乱铁英华的作战计划。本来铁英华是不想休息的，结果裁判强制让铁英华进行了一段时间的休息，期间还不断给杜布泰基语言讨论，这个行为属实有点不妥。大丈夫ですね。そうですね。渡部の目の周り。ちょっと腫れてるぐらいですかね。先手とピエインフォア。左からバックブロー、渡部。ここもプレッシャーをかけ続けています。バンロー。パチンと強い。右ストレート。さらに左へ。こういう時に渡部選手蹴れたらいいですね。アッパーも当たる。铁英华发怒谁也拦不住，拿着沙包大的拳头使劲往死里打。主场作战的杜布泰基也是没有任何办法，除了被铁英华牵着鼻子走，就是被铁英华的重拳暴锤。就算打出了一些十分有操作性的进攻招式，那也没有用。铁英华会在第一时间反应过来，并对杜布泰基实施防守反击。频繁的精准击打几乎已经摧毁了杜布泰基的第一道防线。照这样打下去的话，就算杜布泰基能撑到比赛结束，那么脑袋也会被铁英华频繁的精准打击打烂。来ましたね。右ストレート。こうなってくるとティーンは強いんで。ほぼノーモーションの一発。そうですね。やっぱこのそしてフック。危ない、しっかりガード、危ない。左今当たる。もう一発。しっかり構える。構えは少し渡部崩れたか。インハイ。これなんとかブロックしています。前に出る。小入巻さん、これ膝っていう声に今聞こえました。前に出てくるんで、ちょうどボディがね、それやると下がり出すんで相手が。杜布泰基不是很能打吗？现在这个情况是怎么回事？直接被铁英华挤在角落处疯狂暴揍，甚至连最基本的反抗能力都消失得无影无踪，只剩下了一个十分抗揍的躯壳，继续硬扛铁英华所带来的伤害。一旁的裁判非常想上去帮忙，奈何铁英华的进攻攻势实在是太过猛烈，裁判害怕误伤也不敢轻举妄动。只剩一口气的杜布泰基依然很强势，看来铁英华打的还是不够狠。渡部前進。ちょっとティーンフォアの方が。ここで第2ラウンド終了です。左の攻撃。これ今、奥足へのローキックか。至近距離打ってこいと渡部。膝。パンチから左。この膝なんですが、インフォア右が強い。ちょっと効いてますね。第3回合开始了，现在连消极搂抱都救不了杜布泰基的狗命。铁英华的拳头虽然力量不是很足，但所打出每一次进攻都很精准，就像是安装了毛准镜一般，拳到肉攻击杜布泰基的脑袋。挨到多次重击的杜布泰基就是不倒下，脑袋都快被打烂了，还在擂台上苦苦坚持与铁英华展开激烈对抗。暴锤杜布泰基的脑袋貌似成为了铁英华的家常便饭，每过1秒鐘都要往杜布泰基脑袋上打3拳5拳。そうです。左手パンチ。そして奥足へのローキック。いや、いいですよ。さらにインローもう一発。ただ、あそこに右振ってくるんで、あれは気をつけなきゃいけないですね、渡部選手。右からですね。前蹴り、お互い放っていきます。いや、佐伯さん止まりませんね。ヒヤヒヤしてる。いや、それわかります。危ないな、パワー怖い危ないな。いざ危ないよ。棒立ちになってしまうと渡部割らなければいけません。どうだこれまだダウンではありません。いや、でもインフォアも攻撃受けてますからね。杜布泰基就是太要面子，都被打成了这个熊样还不弃赛投降？难道是在等脑袋全部被打肿胀的时候再投降吗？到那个时候丢的可不就是脸面了，恐怕职业生涯也会随之结束。堂堂一个日本5冠王竟被中国搏击小将全程吊打，完全没有任何的反抗之力。唯一的优点就是杜布泰基十分抗揍，就算被全方位压制住了，也会拼命发起反抗。在杜布泰基的观点里，输比赛可以在日本擂台，坚决不能输比赛。输了比赛比砍了他的頭还要難受痛苦。天下の宝刀を引き抜いてきた渡部大輝、まだその力はあるか。イエインフォア、獣と獣の向かい合い、そんな風にこの戦いを評しました。左からもうラスト5時ですね。そうですね。もう最後突進力勝負ですね。前に出ることができるか渡部。頭が下がって膝から右。タイムストップです。これはそうですね。両手で捉えてしまったと。ティエインフォア。あと間もなく40秒。今40秒切りました。
渡部残されたしか。就算杜布泰基是一块大铁块，到现在这个时候也应该汇成分为一块废铁。铁英华的拳头都快打疼了，体能也因为频繁暴打杜布泰基而快速下降，宁死都不服输的性格确实让人敬佩。但这家伙用错了地方，全程被铁英华无情吊打，脑袋都快被大变形了。杜布泰基依然是保持最基本的站立不倒下，挨到多少重击也没用，宁死都不倒下。勝ったギアはまだあるさ。バックスピンちょっと届かない。ティエインフォー左ストレート。あと3秒。いざ左はい最後に渡部一発。1個前のインフォが出したようなパンチからのハイキック、ああいうコンビネーションは最终杜布泰基被打成了猪头，铁英华获得了胜利。在日本擂台，杜布泰基不仅丢了人，还把在场的所有观众都给得罪了。日本武官方踢拳界鼎鼎大名的顶尖高手就此陨落神坛。如果满分是100分的话，你会给铁英华打几分？视频到这就结束了，咱们下期不见不散。